Wah-wah! Eric Spider! Mr. Junior! Them could have dead late, but you kill them sooner. Wah-wah! Red Spider, jumper! はいどうも、レッドスパイダージュニアです。石爆蔵ドーンということで、今日はね11月24日あのトライアングル8周年の、日なんですけど、久々に雨村行くんですけどね、今日ちょっと今イベントあるからあんまなんか何やするってないできないので、たこ焼き買いに行きましょうかね雨村でというだけの回です。ということで早速雨村にたこ焼き買って、トライアングル8周年祝いに行きたいと思います。ルイ、はい、ということでまだかたこ焼き食いたいと思います。で、結構みんな何で食う？みんなソース？僕塩が多い。塩ある。俺も塩やね。アーチないで食う。これは通常のソース。ソース。汚れ。そうそう。いきなり汚れや。塩こんな感じやね。塩。ソースがかかってない状態です。塩だけ。もう塩だけですね。青のり、カツオと。まあ、みんな何？ソース？塩で食うてほしいな。うん、でこの動画誰が思う？大阪来た時やっぱり迷うじゃないですか、たこ焼き。多分いっぱいあるんで大阪、特に雨村。そうやな、雨村は結構たこ焼き多いもんね。そうですね。アーチ大阪来た時たこ焼きいつもどこ食べてた？これは本当に初めて雨村来た時とかは甲賀流、当時めちゃくちゃ強烈できてて、しか知らんかったぐらい。そういう意味甲賀流だなと思って。やっぱ有名なってことですね。まあまあ甲賀流ですよね。お前なんかも有名やねんけど、甲賀流でも塩はあんの？僕、甲賀流食べたことないんですよ。それはそれであかんやん。食べたことないですなあ、確かそれはそれであかん。どんまり聞いたことないんですよ、みたいな感じやと思う。塩うまいな、塩が。もうおすすめは、わなかの塩ですか。この動画誰が思うの？僕は結構だけやん、奥さんが。まあでもな、アメ村来た時はたこ焼き食う人多いでしょ、うん、そのためだけの動画です。そうですね。あと、あるんですかね、甲賀流はなんかタコタコキング。俺はタコタコキング。タコタコキングはちょっとカリッとしてんね、ふわふわじゃない感じ。これちょっとふわふわやん。わなかはこれ、うん、でもあれやな、たこ焼き8とか腹いっぱいになれへん。そこにあの警察あれや、三角屋の交番斜め前にできた肉まん屋ちょっと行きますか、今から。ということで、そこの肉まん見ます。何が違うんですか？
タピオカ生地。タピオカの生地。中は普通なんですか。中にうずらの卵が入ってる。それは丸々ですか。それがうまい。うずらの卵が入ってる。それ以外は普通の肉まんですか。普通。だけど、うまいことはうまいですか。どうですか。まあ、うまい。たこ焼き8個食べたんだから、あんまりいらんから。ちょっとお腹いっぱい食べて。一応、おすすめってほどではいいです。まあ、食べてみたら。今日はとりあえず、わなかとそのタピオカ生地の肉まん。アメムラ来たら、それでも飲んちゃうみたいな。もう成立してる？ゆるすぎたっすか？めっちゃゆるいで。誰かも不安な顔ずっと。ということで、今日こんな感じで。ありがとうございました。ということで、ズンズンちゃん、やるー。